お座布団で、こうさん静かに静かに待ってくれるから、
食べたね。さっちゃん綺麗に食べてなかった。見えなかっただけだ、ばあちゃん。もういいのかな。いいかな。我慢したの。したのね。やらんちたのね。やっちゃんお利口じゃん。やっちゃんお利口じゃん。うろんちたのね。
こちゃんね、こちゃんね、さっちゃんはね、賢いね。ごめんね、ちょっとこれ2回干してくるから待っててくれる？行く？上がる、一緒に上がる上がりましょう。はいはい、行きましょう。ちょっとエアコンつけたままだったから、さっちゃんいると思って2階にいてくれると思ったから。開かないね、どこ引っかかってる。こっちから開けようか、こっちのさっちゃんの出入り口から開けようか。はいはい、どうぞさっちゃん。はいはい、こっちから。あったか、この部屋はあったかいね。さっちゃん残りのご飯食べなさいよ。そこ、ここここ、ほら、これ食べてないよね。これデザート入れてあげようか。明日デザート食べてないし、デザート食べて待っててくれる？洗濯物干す間これ食べて待っててくれる？鶏ささみ、はい、入れるよね。これでご機嫌直しててこれでご機嫌直してください鳥子さんね、さっちゃんちょっと待っててね。よかったか、この部屋。
べちゃった？食べちゃった。これだけ食べちゃったね。さちゃんカリカリ残ってるよ。カリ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 、はいはい。食べてね。よいしょ。ごめんごめんごめんね。はい、どうぞ。見てなくてごめんね。どうぞ。ちょっともうちょっとあるからね。ちょっとゆっくり食べてね。はいはい、ゆっくりゆっくり食べててね。カメラが落ちかけるから。よいしょ。お子さんね、最後ね。はい、これこれ。ごめんごめん、待ってくれてんのね。おばあちゃんが用事してんの分かってるから待ってくれてんのね。賢いね、さっちゃんは。じゃあ、りこさんね。りこさんね、さっちゃん。はい。はい、さっちゃん。舐めた？噛んじゃダメね、これ。あるの食べてね。食べた？はい。あら、落ちちゃった。どこ落ちた？どこ落ちた？どこ落ちてない？落ちてなかった。落ちてなかったのかな？おしまいね。はい、おしまい。おしまい、おしまい。さっちゃん。さまね。ごちそうさま。ちょっとついてるの拭いてこい。はい、ごちそうさま。さっちゃん、涙拭かなくていいかな？自分で拭くかな？行くのはお散歩行くのは消さないとあかんね。あんね。じゃあちょっと涙拭いとこうか。じゃあ拭いとく。ちょっと拭いとく。はい、はい、どうぞ。ちょっと拭いといて。はい。よいしょ。はい、お利口さん。行こうね、お散歩行こうね。ちょっとこれ起こせるかな。ちょっと待ってね。かかっちゃってる。はい、これでおしまい。これでおしまいね。よいしょ。さあ、ちょっと待ってくれてるのね。散歩行こうね。お散歩行こうね。お待ちどうさま。これも持っておりよう。どっちから、どっちから降りる？こっちから降りる？こっち？はい。はい。
はい、どうぞ。隙間ね。あ、でもせっかく暖かい、暖かいのは逃げない方がいいもんね。閉めときましょう。よいしょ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 。さあ行きましょう。お散歩行きましょう。はい、お待ちどうさま。ずいぶん待ってくれたね。ずいぶん待ってくれたね。ごめんなさいね。はい、行きましょう。よいしょ。はい。よいしょ。はい。さあ、ちょっと待ってね。長靴履くわね。長靴履いて、長靴履いて、こっちもちょっと開けとくわね。開けといて、あ、開いてあるわ。さっちゃん、あれなのに、鍵閉めてなかったね。さっちゃんも。よいしょ、全然機能を開けようとしなかったもんね。この方ね、この網戸ね。よいしょ。じゃあ首をしましょう。はい、お待ちどうさま。はい、じゃあこれして、これして、ちょっと待ってね。よいしょ、あれ、はい、余りました。さあ行きましょう。出発。ちょっとしぐれてるから気をつけてね。行きましょう。なんか匂いする？匂いしてる？なんか来てるのかな？ね、さっちゃん、うちの周り誰か来てるかもね。出会ってないからわかんないけど、さっちゃんは出会ってるのかな？さっちゃんは出会わなくていい。どっち行くの？こっち行こう、こっち行こう。集会所行こう。
ち。さっちゃん。さっちゃん。さっちゃんこっち。さっちゃん。じゃあ。なんかしてはる。ランプで。ランプで何してはるのかな。何か生姜とかね、生姜、お米ももちろん美味しいし、生姜を作ってあるから、お蕎麦も一時やったあったけど、あんまりお蕎麦は効かないけどね。さっちゃん、さっちゃん、切っちゃったのかな。あ、待ってくれ、ごめん、待ってくれたの。そこで待ってくれてた。ごめんごめん、待ってくれたのね。おばあちゃんが寄り道してるから待ってくれたのね。賢いね、だっちゃん。だんだんお利口さんになるね。何してるんだよって感じね。さっちゃん、さっちゃん、さっちゃん、今度寄り道、寄り道すんの。さっちゃん、回りましょう。お待ちどうさま。さっきから先回り先回りで待ってくれてるのね。さっちゃん、お利口さん、帰る？お家帰る？帰ろうか。さっちゃん帰ろう。さっちゃん。帰って、美味しいおやつ食べようか。何かいるの？帰ってきた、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 走って帰ってきちゃったね。はい、開けますよ。はい、お茶開けるよ。はい、どうぞお入りください。お入り、お入
入りください。さっちゃん入るんじゃなかったって。入っておやつ食べよう。入らないの？ほらまだ入らない？もうちょっとお散歩する？まだ入らないか。じゃあどうしよう。どうしますか？もうちょっと行くの？もうちょっと行く？行きましょう。はい、行きますよ。どっち行く？どっち行く？さっちゃん、お母さん行くんだ。お母さんはおばあちゃん行けないから。いってらっしゃい。気をつけてね。さっちゃん、おかえりなさい。おかえり、さっちゃん。えらいね。ちょっと今ね、大根これ貼ったのよ。こうおしゃべりしてた。これ前の木にね、郵便局の人がね、ぶつからはってじゃない、このサルスベリの実がなってるでしょ。であれをね、ちょっと切ろうかなと思って。入ってくれる？お家の中入って、ちょっとさっちゃん待っててくれる？それで、あとお隣の奥さんがね、それはあんたそんな YouTube ばっかりしてたらあかんでって、ちゃんとすることせえへんかったらあかんでって言わはった。これ大根くれはったの。それで今取ってきはったから言って。さっちゃんさっちゃんさっちゃん、ちょっと食べよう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 ね、食べよう食べよう。よいしょ。これしたらいいか。ちょっと待ってくれる？これ食べましょう。はいはい、これ食べて待っててくれる？ちょっとおばあちゃん、庭の植木切ってくるからね。迷惑になって何かあってから、ではあんた遅いでって、ちゃんとすることせなあかんでって教えてくれね。することせんとさっちゃんばっかり追いかけてから、ダメよね。ちょっと待ってね。ちょっと、はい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 、ちょっと待ってね。よいしょ、こう入れるからね。ちょっと待ってね。うん、お利口さんね、お利口さんね、さっちゃんお利口さんね。お待ちどうさま。はい、これ食べてね。はい、お利口さん。ちょっとじゃあ首輪つけたままにしとくわね。万が一ちょっと飛び出したら困るから。
んね、さっちゃん。ちゃんと食べて偉いね。ちょっと食べててくれる？ちょっと食べててね。じゃあね、かおるさんがね、またいっぱい送ってきてくれはったからびっくりするほど。さあ、チュールね、チュールとおばあちゃんのコーヒーと、それからこれはカレーと、カレーになんか、これおばあちゃんのやね。ではディナー2つずつ、これけいこさん来はるからけいこさんと食べたらいいよって思って2つずつ送ってくれはったのかな。ではこれチュールあえ、チュールあえとね、じゃあこれ何やろ、一口セサミン、これはさっちゃんのじゃないね、これはおばあちゃんのやつやね、すごいね。これは何、これ、クリスマス、メリークリスマスモロゾフ、これはもう早々とクリスマスのプレゼント、すごいね。チュールアエ、これさっちゃんのチュールアエ、かつお節、ばあちゃんのかつお節、さっちゃんもちょっとあげるわね、かつお節ね。それからこれはほら、さっちゃんの大好きな大好きなこれねえ、たくさん届けてくれはったね、こんないっぱい。さっちゃん足りなかった、これ、これ一ついただいてみる？ちょっとおばあちゃん外の仕事する間、これこんなにたくさん、こんなにたくさん送ってくれはった、すごいね、さっちゃんすごいでしょ。さっちゃんこうやって当分、当分あのさっちゃんのご飯はいっぱいありますよ。もう全然困らないよ、さっちゃんいっぱいだ、さっちゃんこれねえ、さっちゃんこれ食べ、一つ食べようかねえ、これさっちゃんの、はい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 、はい、じゃあちょっと用意するから待ってくれる、用意するから待ってくれるかしら、ね、これこれ、じゃあ何がいい、どれがいいかな、どれがいいかな、マグロかカツオか、どれしよう、マグロにする、マグロにしようか、これちょっと上に置いて、これこれこれにしよっか、マグロとカツオとあるの、じゃあそれ袋に、袋から出して、はい、わかった、入れますよ、ちょっと待っててくれる、これね、これね、はい、じゃあこれ出してあげるから、ちょっと待っててくれる、もう一回ちょっと待ってて、お利口さんね、そこから見といて、お仕事見といて、見とかないの、おしわりして待っててくれる、はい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 、はい、入りました、ざっと入った、ざっとざっとざっと、はい、どう、うん、よかったね、こんないっぱいだよ、うん、すごいよ、すごいよ、さっちゃん、うん、すごいすごい、はい、どうぞ、はい、召し上がれ、文句言ってるねすごいね、さっちゃん、いっぱい送ってきてくださったね、すごいね、さっちゃん、よかったね、ありがたいね、さっちゃん。
感謝して食べましょうね。感謝して食べようね。待っててね。はいはいはい、さらいますよ。さらえたで。氷ができた音ね。はい、これでおしまい。これでおしまいね。ほらほら。はい、おしまい。はい、食べてください。ごちそうさま。美味しかったね、さっちゃん。さっちゃん、ちょっと舐めただけ拭いとこう。うん、のりこさん、はい、じゃあちょっとお留守番しててね、ちょっとの間お願いしますね。はい、お昼寝しててね、のりこさんね。さっちゃん降りちゃった？上がっちゃった。先に上がったんだ。消しますよ。いいかな？消すよ。消していい？消しちゃった。こっちも消していいですか？いるの？さっちゃん、
掘れる？うん。ガラン、ガランシャンナ、ガランシャンナ、ガランシャンナ、はい。あ、首をつけたままだった。ごめんね。止め外したよ。つけたままでごめんね。ね。今、熊本と多賀からね、お客さん来てくれた方でしょ。ね、さっちゃんとおばあちゃんの、写真送ってくれるって。ね。のりこちゃんね、はいはい、はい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 、まだお掃除途中だから。もうちょっと待っててくれる？だってまつげに何かついてるよ。リコさんね。ちょっと待っててね。お願いしますね。降りる？下降りようか。下降りよう。電気消してね。はい、さあ行きましょう。はい。下降りよう、降りよう。消すよ。うん、消すよ。はい。うん、ここも消すよ。こっちも消すよ。はい、下降りよう。じゃあ、ここ柱つけとこう。さあ降りましょう。はい。行くよ。さっちゃん、まだ5時半だけど、さっき食べといてくれる？ねえ、さっき食べといてくれる？ちょっと待ってね。カリカリを用意しますね。ちょっと待ってくと、待っててくれる？ごめんごめん。あ、おじゃおじゃ。こっちやっちゃう。はいはい、どうぞ。ここね。入れますよ。じゃあ、いつものカリカリね。はいはい。はい、どうぞ。で、食べといて。
で待ってくれてるのね。お子さんでしたね。偉いね。ちょっとこれカキカキしたけどね。偉かったね。この晩ご飯にスープにしようと思って、こうしたらいいのかな。この間ももこさんが、けいこさんと一緒に寝たももこさんがこれあって、海苔が2種類と、とろろ昆布と、かつお節とかが入ってると思うんですけど、濃厚にしたエネルギーをちょっと入れて、マクさんがくれはった玉ねぎの、淡路島玉ねぎのスープを下に入れて、これでインスタントのスープにしていただきます。で、このおにぎりはこっちが焼きおにぎり、玄米の焼きおにぎりと、この真ん中は白いご飯のに、あのできたかどうかあれしたんだけど、冷凍にしてあったあのあれなんだ、白いご飯の中にあのお味噌を入れて、お味噌は同じこの周りについてるお味噌、焼きおにぎりじゃなくて揚げおにぎり、揚げてみました。おにぎりを片栗粉つけてどんな感じかなと思ってちょっとかじってみます。揚げおにぎりどんなもんかな。うん、パリパリしてて美味しい。うん、あらあれみたい。これはなかなかすごいです。うん、これは絶対試したらいいと思う。あのちょっと焼き飯にするには柔らかすぎた白米に真ん中はくるみ味噌を入れて、おにぎりにして冷凍してあったものに片栗粉をまぶしてあげました。それがめちゃくちゃ美味しい。うん、おにぎりとは思えない。
あられのような、まあすごく香ばしくて、うん、これはすごいです。我ながら感じ、ちょっとこれが最後の煮物、高野豆腐と煮詰まって濃くなってるけど、今日見えたあのあとは熊本から見えた方で、熊本メーカーの松風っていうお菓子があるんですけど、それをちょっといただいてて、それをお出ししたらこうやってつるにおらはりました。なんか神とその雰囲気が合ってて、松風の包装紙が、真四角やったそうで、綺麗に話してる間に綺麗に鶴を折られました。ちゃっちゃんもね、猫さんやったね。うん、ぬか漬けを奈良漬けにしたものです。のりこさんね、お腹膨れて起きないです。しいたけ、この揚げおにぎりがすごくびっくりしました。冷凍にしてあったおにぎりにしっかり片栗粉をまぶして、ただ揚げただけです。おいしい。こっちは玄米の、この間は先にお味噌をつけて焼いちゃったけど、今回は焼いてからお味噌つけました。でもやっぱりちょっと焦げてるけど、やり方をちょっと変えてみました。うん、うん、焦げてるのは一緒だけど、昨日半熟だったゆで卵、もう少し固くして、中がちょっとまだ固まってない程度。スープ飲まないと。これはお客様に出したハーブティー
レモンバームとそれからなんだっけな、ローズヒップとハイビスカスのお茶です。まだ出る。いただいてみます。うん、これも美味しい。あの玉ねぎのスープにおネギとそのいろいろ入った。すごく役立ってて、これを適当にコンソメカレーみたいな感覚で器に入れて、それで好きなバフでもいいし洋風でもどちらでもいい感じ。美味しい。このノリノリとこれだから焼き海苔と鰹節と青のりと青さなんだ。のりと青さのりと鰹節、昆布は入ってないのかな。昆布は入ってないのか。昆布が入ってる気がしたんだけど、糸エグサってのがあれかしら。あ、昆布入ってますね。まあ昆布入ってた。さっちゃんが言ってくれるだけで楽しいよね。